海賊無双フォぶっ飛ばすのは俺だからな。邪魔すんなよギザオ。え、こら、人の話聞いてねえのかバカザル。カイドウを倒すのは俺だ。どこだカイドウ。邪魔、負けっぱなしじゃいられねえ。それより周りの敵を片付けるのが先だろ。まともに進めねえ。あとカイドウをぶっ飛ばすのはこの俺だ。やるじゃねえか。ロケット、ロケット、ロケット。
あとはこいつらを倒すだけだ。やるぞ麦わら。これから逃げられると思うなよ。ビッグマム、もう着いたのか。こうなったら先にあいつをぶっ飛ばそう。ビッグマムだと？カイドウを倒す邪魔をしやがったら承知しねえぞ。出てこい麦わら。この島にいるのは分かってるんだ。どけ、その者を。なんとジェットシェル。麦わら、命取られる覚悟はできてんだろうな。うるせえ、お前こそ俺の邪魔するな。来い、ビッグマン。俺の力、思い知らせてやろう。行くぞ。台無しにしやがって。お前の首取らなきゃ落とし前がつかねえんだ。選ぶならお前もここでぶっ飛ばす。誰だろうと、もう逃げねえ。最悪の世代、生意気なガキどもが俺に立てつくんだね。温厚がどうした。てめえらを倒す覚悟で俺は海に出たんだ。Okay.
一撃で吹っ飛ばされた。おろろろろ、小僧がたった二人で俺を倒そうだ。やっぱり強えな、カイドウ。俺の全力を受けてみろ。黙れバカザル、お前こそ足でまといだ。へっこむな、ガキども。誰をぶっ飛ばすだ。まだ心は折れねえようだ。潰して俺の戦力に加えてやる。ふざけんな。俺は海賊王になる男だ。話にならねえ。最悪の世代だ。笑わせるんじゃねえ。お前らがやってんのはただの海賊ごっこだ。いそう、カイドウ、お前バカ。こんな野郎と組んだ。これ俺の首が取れるとでも思ったのか。お前らみてえなガキが海賊王になるだと。図に乗るな麦わら。俺の下につく気がねえならもういい。二人仲良く死ねえ。かつてこの世の全てを手に入れた男、ゴールドロジャー。彼の死に際に放った一言は、人々を海に駆り立てたという。グランドラインの果てにあるというワンピース、その宝を狙い世界中の海賊が海へと乗り出した。人々はロマンを追い求める。世はまさに大海賊時代。なんかが海賊になれるか。なる。俺はいつかこの一味にも負けない仲間を集めて、世界一の財宝を見つけて海賊王になってやる。おお、俺たちを超えるのか。じゃあこの帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。怒りを上げろ。大晴れ、出発だ。そして少年の冒険は10年後のこの場所から始まる。10年後。いやー、今日は船出日和だな。まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。よっしゃ、行くぞ。海賊王に俺はなる。